ここで2011ロッテ打線を振り返りましょう。1番センター岡田、打率267、0本35打点 OPS603。 2番レフト石峰、打率261、2本21打点 OPS670。 3番セカンド井口、打率265、9本73打点 OPS737。 4番ファーストカスティーヨ、打率269、5本34打点 OPS674。 5番サード今江、打率269、8本51打点 OPS685。 6番 DH 福浦、打率223、3本43打点 OPS582。 7番キャッチャー里崎、打率222、5本25打点 OPS602。 8番ライト清田、打率244、3本25打点 OPS663。 9番ショート根本、打率228、2本11打点 OPS579。 これがおかわりに本塁打数負けた伝説の打線か。井口はまあようやっとるけど他がマジでやばい。4番の本塁打が5本ってマジでおかしいだろ。どうやって勝つの。今の西武より国葬で草。いや西武の方が数値的に見ても全然ひどいで、 OPS 見てみたら多分驚くで。この年は統一打までダメだったけど、今の時代だったらそこまで悲観的に見られないかも。まあ本塁打数はやばいけど打率とかは全然普通な気する。こう見ると現代野球打てすぎだろ。西武のチーム打率とか話にならないし、石峰懐かしい。一時はすごかったよな。中村がおかしかったけどいい対決だった。西武よりチーム本塁打数は少なそうで安心した。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。